1月30日土曜日、阿下喜小学校で保護者や地域の皆さんが見守る中、学習発表会きりのこ祭りが行われました。これは3学期に入ってからクラス全員で練習に励んできたプログラムを学年別に披露するもので、1年生の児童たちは国語の授業で勉強したクジラグモの話をみんなでアレンジして発表しました。続いて2年生も国語の授業で勉強したお手紙の話を発表。カエルくんとガマくんがやり取りした手紙を情景が伝わるよう動きや表情を工夫していました。3年生はけん玉術を披露。タケコプターの術や餅つきの術など様々な技に挑戦し、スピード感あるステージで切りのこ祭りを盛り上げていました。また4年生は環境学習などで学んだ様々なもったいないことを発表。明日の環境は気持ち一つで良い方向に変えられるということを会場の皆さんに伝えていました。そして5年生は未来いなべ課の授業で学んだいろんな国を紹介。児童たちと一緒に会場の皆さんも海外旅行をしているような気分を味わいました。今年最後のきりのこ祭りのステージに立つ6年生は、誰もが幸せに暮らせる社会を作るための第一歩をテーマに、まずは福祉やそこから考えた人権について発表。さらに合奏を行いました。6年生の児童の一人は、2学期から練習してきた曲を楽しく演奏できて、みんなで達成感を味わうことができましたと、学年で協力し合って作るきりのこ祭りの魅力を話していました。